肩、トントン。誰もいない部屋で肩を叩かれるって想像できますか？一人暮らしの俺が夜にリビングのソファに座ってテレビを見ていたら、トントン。右肩を誰かに叩かれた。ビビりながら振り向いたけど、誰もいない。だけど、肩の筋肉が大きく痙攣している。今日の棚卸しで肩使いすぎたな。と、無理やり納得して風呂へ。シャワーを浴びて、ふと鏡を見ると、右肩になんかついてる。シャワーで鏡の曇りを流した瞬間、心臓が止まりそうになった。肩にくっきりと手形がついていた。無限小階段はこれで終わり。次回をお楽しみに。